たまらん男と言われる源田壮亮は WBC で骨折したにもかかわらず試合に出場し世界一に貢献。今回はそんな源田の面白いエピソードを50個紹介します。父が野球好きだったこともあり野球を始めようと思ったが近くの野球チームがなく小学生の頃からソフトボールを始めた。現在179センチと決して小柄ではない源田だが小学生時代は体が小さく中学校の卒業文集を書くときは158センチにもかかわらず身長をサバを読み160センチと書いた。高校へ入学した時の源田はクラスで一番身長が低かった。そのため高校2年の冬で野球をやめて大分で就職しようと考えていた。しかしその後の1年半ほどで身長が20センチ近く急激に伸び野球を続けた。新人時代のキャンプで源田は初めて守備練習をした時に浅村秀人と山川穂高が隣にいて心の中でテレビの人だすごいなぁと感じたらしい。 YouTube にアップされている教えて源田さんというインタビューコーナーで勝負飯と願掛けについて前日に打ったり活躍した時と同じものをその次の日も食べると回答。昔は食が細かったという源田だが甘いものには目がなく高校の頃は母が試合後に必ずケーキを買っていた。母親曰く朝からケーキでもいいぐらいの子だったらしい。小学生時代から足が速く運動会では活躍するタイプだった源田。そのため女子たちをキャーキャー言わせていた存在だったと母が証言している。源田は火山灰のパックを毎晩したりと美容にとても気を使っている美容男子。新人時代に西武の寮に入寮した時には乾燥しやすいという理由でニベアのリップクリームとボディクリームを持ち込んだそう。アイドルで元乃木坂46の江藤美沙を奥さんにもらった源田は江藤がまだ乃木坂46のメンバーだった頃にテレビの取材で出会い江藤が2019年3月31日に乃木坂46を卒業すると速攻で交際を申し込んだことが江藤のインスタで明らかになった。そんな源田と江藤が初めて出会ったのは江藤によるプロ野球ニュースのインタビュー。これは江藤にとってキャスターとなって初めてのインタビューだった。ネットではこの時からすでにお互いを意識していたのではないかというぐらい照れてぎこちない会話が初々しいや獲物を狙う目をしているなどとコメントされている。江藤の母はスポーツ選手の妻は大変だというイメージがあり当初は江藤と源田との交際に反対だった。しかし源田と江藤の母が1対1で話し合いをしたところ意気投合。そして江藤の母は気持ちが180度変わり江藤にママは賛成よと言ったらしい。源田はその後江藤と交際半年でスピード結婚。江藤に彼の活躍が私の幸せとコメントされる。2022年1月に第一子となる男の子が誕生した。息子は源田のことをパパパパーと呼んでいたが生後11ヶ月の時にしっかりパパと呼んだそう。そんな源田の妻江藤のインスタグラムに裏垢と呼ばれる匿名のアカウントから何十件も DM が届き内容も次第にエスカレート。身の危険を感じるようになった江藤は弁護士に依頼し裁判所に対して発信者情報開示請求を行った。裁判所の判断により開示された情報から DM の発信者が判明したがそれがまさかの源田と同じチームの内野手山田遥の妻で元タレント女性だった。球団広報部からは源田選手及びその家族に対して SNS を通じた限度を超えた誹謗中傷があったと聞いておりますがそれ以上についてはプライバシーに関することですので当社はコメントする立場にはございませんと回答。2023年に行われた WBC の優勝後のシャンパンファイトでは正座しながら酒を飲む姿が話題になった源田。しかし最初は超弾けていたらしい。というのも侍メンバーで暴れすぎて源田の目にお酒が入ってしまい目を洗いに行って戻ってきたら落ち着いてビールが飲みたくなったから座ったらしい。その時に源田曰く山本由伸が氷を大量に持ってきて
小指冷やしてくださいと言われ、源田は正座して骨折した小指を冷やしながらビールを飲んでいた。以前テレビ出演した時に共演したロッテの抑えで4歳上の増田直也に対して、すごい一流の投手なんですけど投げ方がせこいんですよ、こけるんじゃないかみたいなふりをして投げてきたりと言い放った。増田曰く、普段から源田はふらつき投法が武器の増田にちゃんと投げてくださいと言っているらしい。西武の主力だった森友哉は源田より年下だが、西武に入団したのは森の方が3年早く、そのため源田は西武に入団してから森に会うまでの間、森に対して年下だけど怖い人なのかなとビビっていたと告白した。西武の同僚でありゲーマーの平海馬は源田に絶大な信頼を置いており、登板中に源田が守るところにボールが飛ぶと全く後ろを見ない、お客さんの歓声を聞いてアウトだと確認している。そして試合後ロッカーで平は、今日も見なかったですよと伝えるが、源田はそれが嫌なんだとか。ちなみに平は試合前と試合後にはいつもロッカーに向かって座り、完全に一人の世界を作って話しかけるなオーラを放ちながらゲームをしている。しかし源田は気にせず平に話しかけちょっかいをかけるんだとか。そんな源田は虫が大の苦手。2018年5月26日の日ハム戦では、守備につく際にユニフォームの中に虫が入ってしまい、周りの選手に助けを求め 3,4 人がかりで虫を取り出そうとしてもらったが、結局うまくいかず、源田は一度ベンチ裏に引っ込んで整えてから守備についた。しかし年少期にはよく近所の山へカブトムシを取りに行っていて、虫には抵抗がなかった。成長するにつれて虫と触れ合う機会が少なくなり、入団したのが大量の虫が湧くことで有名な西武ドームだったため、虫が嫌いになった。ある時試合中に虫が近づいてくると戦っていることを告白、結構勝つことの方が多いんですよと話していた。ファンから風貌が機関車トーマスの駅員に似ていると言われている。源田自身もそう思うと発言。西武鉄道の車掌になりきってイベントに参加した時には、多分今日は機関車トーマスの駅員要員で呼ばれたと思っていると打ち明け、いじってほしいと口にしていた。周りが引くほど源田がいつも一緒にいるのが西武のイケメン金子裕二。源田は金子がフライを補給するときに帽子が取れて髪の毛がファサッとなるのが好きらしい。一方で金子は源田の横顔が好きらしい。小さい頃から運動神経が良かった源田は、体力作りのために父親の同級生がコーチを務めるスイミングスクールで水泳を習っていて、ある時コーチに水泳でトップクラスを目指せとしきりに勧められ、源田に野球をやらせたかった父は水泳をやめさせてしまう。源田は小さい頃はサッカーをやっており、将来の夢は J リーガーだった。一方で父は源田にどうしても野球をやらせたがっていた。そのためか源田は幼稚園の時に将来の夢を書いて埋めたタイムカプセルを数年後に開けたところ、大人の字でプロ野球選手と書いてあったと告白。そしてその下に子供の字で J リーガーと書いてあったらしい。小学2年生の頃にソフトボールを始めたことがきっかけの源田は、小学校時代はエースピッチャーを務めるもチームが勝てずによく落ち込んでいた。そんな時には母に、あんたがメソメソしてどうするのと言われ、ベンチ裏でカツを入れられていた。父とは少年時代によくキャッチボールをしたそうだが、息子が中学生になった頃には源田のボールを取るのが怖いと言って相手をしてくれなくなった。地元大分の高校を卒業後は愛知県の大学に進学し、卒業後はトヨタ自動車で野球を続けた源田。しかし社会人選手のスピードについていけずに、正面に飛んできた打球をトンネルしてしまうこともあった。そのため源田は社会人1年目からレギュラーにはならなかったものの、プロ入りへの意欲が強く、そこから1日500本から600本のノックを受け、晴れて23歳で西武からドラフト3位で指名される。 J リーグ浦和レッズの西川周作とは同じ大分県出身で、どちらもチームが埼玉県なこともあり交流がある。 WBC で源田が怪我した時に、西川は大丈夫？とメッセージを入れると、気合で頑張ります
と源田から返信があり、西川も胸を打たれたんだとか。高校、大学、社会人というステップを踏んでプロの世界に入った源田は、昔からの友人とは今も仲が良く、試合後に球友から電話がかかってきて、あそこで打てよ、ちゃんとやれよ、何してんねん、などと叱咤激励をされることもあるんだとか。プロ1年目の2017年、 NPB の新人野手としては56年ぶりに4人目となる、そして遊撃手としては史上初となる全試合フルイニング出場という偉業を成し遂げた。初めてリーグ優勝を経験した2018年のファン感謝祭では、他の選手とともにダパンプの USA のダンスを披露した源田。 USA とプリントされたロンティーにアメリカをイメージする柄のズボンを履いて、 DeNA のダンサー牧にも引けを取らないノリノリのダンスを見せ、その年限りでメジャーに渡る菊池雄星やファンも巻き込み盛り上げた。2022年には人気雑誌の子育てにまつわる表彰でカップル部門を受賞し、式典に出席した源田と江藤。夫婦初となる一緒の公の場に出る機会だったため、源田は緊張するあまり歩くときに右手と右足が同時に出てしまった。そして緊張する源田は喉が渇いてしまい、かなりの量の水を飲んでいたようで、そんな源田につられた江藤も水をたくさん飲み、登壇直前にトイレに行きたくなるもドレスを脱げずにずっと我慢していた。ある時自宅で家具を組み立てていると、源田が妻に余計な一言を言ってしまい、江藤がぶち切れて走って家を出て行った。2021年の盗塁王の源田曰く、綺麗なフォームだったそう。家出をした江藤は家から100メートルぐらいのところにあるカフェにいたらしく、源田はすぐに迎えに行き、ちゃんと謝って許してもらえたそう。源田が2023年の WBC のメンバーに入る電話を受けたのが去年のクリスマスイブのこと。栗山監督から直接電話で、世界一のために力を貸してほしいと言われて、2つ返事で承諾したそうだ。 WBC の1次ラウンド第2戦の韓国戦で、源田は二塁牽制でヘッドスライディングで戻った際に右手小指を骨折。一度痛み止めを飲みにベンチに下がると、源田は自分の弓が完全に横に向いているという衝撃の事実を目にする。そして控えだった阪神の中野拓夢に、走塁までは俺行ってくるから準備しておいてと声をかけベンチに引いた。そして一次リーグは出場がなかったが、源田は涙を流して栗山監督に WBC に対しての思いの強さを語り、胸を打たれた監督は、源ちゃんと心中するぜと思った。そして所属する西武からは、途中で抜けたら多分一生後悔するだろうと後押しを受け、準々決勝のイタリア戦からテーピングぐるぐる巻きで強行出場を果たす。源田が痛み止めを飲む姿について栗山監督に、本当は水で飲むんですけど、ラムネみたいに口に突っ込んで舐めていたと暴露され、その魂は日本中の心を動かした。 WBC の準決勝メキシコ戦では、4回表に先制スリーランをメキシコに放たれてしまった。すると源田はその直後、先発の佐々木朗希に声をかけに行くフォローを見せ、この行動はファンからたまらんと絶賛された。そんな死闘となったメキシコ戦では、3点ビハインドの7回表のメキシコの攻撃で、ワンアウト1塁からランナーが盗塁を試みたが、甲斐キャノンが炸裂し、それをショートの源田がワンバウンドでキャッチしてタッチ。ところが異次元の身体能力を持つメキシコのランナーが体をひねらせて、源田のタッチを回避したかに見え、一度はセーフの判定を受けた。しかし日本はリプレイ検証すると、判定は覆りアウトになった。この超ファインプレーで三振ゲッツーでチェンジとなり、7回裏の吉田正尚の同点スリーランホームランにつながった。この時試合中はベンチにいた牧秀悟が派手にガッツポーズをしていたのを見て、アウトになったんだと認識したそう。2023年 WBC 決勝アメリカ戦の9回ノーアウト1塁という危険な場面で、投手大谷翔平は続く打者をセカンドボテボテのゴロに打ち取った。この球を手がガクガク震えていたから体ごとトスしたというセカンド山田哲人のボールを受けると、ショート源田は流れるような動きでゲッツーを取り、大谷対トラウトにつなげた。そんな大谷は決勝の前に、源田さんもそうですけど、
みんな身を粉にしてチームのために頑張ってくれていると発言するなど、骨折してもプレーする源田の姿に影響を受けていた。守備で好プレーを良くすることから源田たまらんと呼ばれている源田は、昨年5年連続となるゴールデングラブ賞を受賞して、さらに西武と年俸3億円の5年契約という大型契約を結んだ。ということで今回は源田壮亮にまつわる50個の面白いエピソードを紹介しました。この動画が面白いと思った方はチャンネル登録と高評価をお願いします。また次の動画でお会いしましょう。